皆さん、こんにちは。デイリーオタクライフのマンボウです。今回はですね、私がずーっと行きたかった蔵などの聖地としても知られる青森県横浜町の菜の花畑に行ってきたので、ご紹介したいと思います。現在地は東京駅で新幹線の最終電車で八戸駅まで向かいます。こちらが東北新幹線ですね。これも一応聖地ではあったんですが、もう型は新しくなっちゃってます。こちらが新幹線の車内ですが、駒田の聖地ですね。ご飯はもう食べちゃって弁当はありませんが、こんな感じの角度でしょうか。残念ながら牛はいませんが、こんな感じで座ってたんじゃないでしょうか。こういうところも型が新しくなっちゃってるのであんまり似てないですね。ただ昔の面影はあって、こういう手すりの形なんかはちょっと似ていたりはします。3時間以上新幹線に乗ってようやく八戸駅に着きました。ここも面影ありますね。今回は新幹線の最終電車に乗ったんですけども、こんな感じで誰も駅にいません。結構不気味ですね。とりあえず明日に備えて早速ホテルに向かいます。ホテルはこの駅直結のホテルメッツ。最近リニューアルしたばかりらしくて、結構フロントとか綺麗な感じでした。部屋も落ち着いた雰囲気で良かったです。何より値段が安い。駅直結でこの値段はかなり破格ですよね。コスパめちゃめちゃいいです。次の日は普通に青森で海鮮丼食べたり、どこかで見たことあるような島を見たり、結構いいホテルに泊まったりしました。このホテルかなり良かったので、また別の動画でご紹介しようと思ってます。さて、さらにその次の日になって横浜町に向かっているんですが、このあいにくの雨。とりあえず天気が回復することを祈りつつ向かいます。電車でも一応行けるんですけども、やっぱり本数も少ないので、できれば車で行く方がいいかなと思いますね。というわけで横浜町に着きましたが、まず向かうのは道の駅の菜の花プラザ。こちらでなんと蔵などのグッズが売ってるらしいんですよね。ぜひとも手に入れたいところ。見つけました。これですね。菜種油や蜂蜜なんかが売ってるみたいですね。購入するとコースターや聖地巡礼マップがついてくるようです。当然どちらも購入します。さて、それでは聖地巡礼していきましょうか。まず向かうのは陸奥横浜駅。こちらの駅、作中に登場しています。こちらのシーン、10年経った今でも建物はそっくりそのままですね。感動的ですね。右側に見えていたのは観光案内マップです。右上にいるのはご当地キャラなんですかね。左上にボタンとか置いてくれないかな。さすがに無理か。今回の一番の目的の菜の花畑はこちらにあります。実は次の駅の方が最寄り駅なんですね。違う角度からも撮影していきましょう。アニメの完全再現ができます。駅構車に近づいてみます。アニメでは地面が砂になっていますが、現実ではアスファルトになっていますね。ここ10年で変わったんでしょうか。しかし建物は完全一致していますね。10年経ってもここは変わらず。それでは駅構内に入っていきましょう。扉は二重扉になっていますね。やっぱり青森県は寒いからなんでしょうかね。さて、ここは待合室になっているようです。時刻表を撮影し忘れちゃったんですけども、電車は1時間に1本来るかどうかって感じだったので、待合室は必須です。駅員さんは見当たらなかったんですけども、無人駅なんですかね。というわけで駅構内に入っていきます。いやー、この雰囲気めちゃくちゃいいですね。ノスタルジックな感じというか、エモいっていう言葉がぴったりですね。あと天気さえ良ければ最高だったんですけどね。びっくりしたのが英語、中国語、韓国語に対応していることですね。
外国人の方も利用されるんでしょうかね。駅の雰囲気を一通り楽しんだので、そろそろ撮影タイムに入りましょう。アニメと同じ角度で撮影していきます。まずは3人での家族旅行のシーンです。いやー、たまんないですね。別角度からも撮影します。ここに電車が到着するようですね。せっかくなので電車が来るまで待ってみました。色があっちに行っちゃった。まさか通り過ぎるとは思わず笑ってしまいました。10年の間で変わっちゃったんですかね。さあ、それではいよいよ菜の花畑に向かいましょうかね。先ほどもちらっと話したんですけども、菜の花畑の最寄り駅は次の駅なので、この駅から行こうとすると結構距離があります。車じゃないと厳しいんじゃないですかね。さあ、というわけでついに到着しました。ここが菜の花畑です。Google マップとかで事前に確認したところ、この辺も全部菜の花畑っぽかったんですけども、今見ると結構緑ですね。コロナの影響で作付け面積が減っちゃってるんですかね。とりあえず駐車場があるみたいなので、そこに止めてちょっと散策してみましょうか。さて、車から降りて、丘の向こうには風力発電所。そして眼前に広がる草原の隣には、菜の花畑ありましたね。ただ過去の写真とか見る限りはやっぱり作付け面積減っているようですね。仕方がないですが少し残念です。ここは中が歩けるようになってるみたいで、一応9時から15時までが開園と書いてあったので中に入ってみます。例年この時期には菜の花フェスティバルが開催されるんですが、残念ながら今年度は中止です。ここがその会場ですね。菜の花畑が広がっています。牛尾もここで遊んでいたんでしょうかね。中はこんな風になっていまして、菜の花畑の中を駆け抜けることができます。牛尾のようにこの辺を駆け抜けたかったんですけども、ちょっと雨のせいで下がドロドロだったのでやめました。次は晴れている時に行きたいですね。隣の畑は菜の花畑じゃないんですけども、何か他に育てているんですかね。次に来る時にはこういう菜の花畑がずーっと続いている景色が見れるといいですね。ちなみに菜の花畑以外にも聖地はあります。こちらは風よけなんですかね。道路の途中に設置されています。続いて次の聖地に向かいます。この道をずーっと南下していくんですが、天気が良ければドライブには最高のロケーションですね。さてやってきたのはこちらの交差点です。まあ聖地といっても一瞬出ただけなんですけれどもね。こちらもしっかり再現されています。昔は左のガードレールの凹みもちゃんと再現されていたようですが、さすがに直されたようです。この周辺にはかなり見応えのある菜の花畑が広がっていました。めちゃくちゃ綺麗ですね。コロナの影響がなければ菜の花フェスティバル会場付近もこんな感じだったんでしょうかね。コロナが落ち着いたら絶対にまた来ます。はい、いかがだったでしょうか。今回は天気も悪くて、コロナの影響か作付け面積も小さくて、少し残念ではありました。ただ条件が合えば最高の景色が見れることは間違いありません。次は菜の花フェスティバルが開催されるようになってから、めちゃくちゃ天気がいい日に行ってみたいですね。というわけで動画はここで以上となります。ご視聴ありがとうございました。それではまた皆さん次の動画でお会いしましょう。さよなら。